あー月だ、ちっちゃい思ったより。だってロケットに対して建物と扉があれやもん。しかも、もうここまで来たんやから普通に到着してくれ。粘土に顔をつき授かのように墜落やからほぼ。おー来てくれたのですね、フルコーン。あなたが来るのをみんなで待ってましたよ。宇宙を飛び越えるほどのラブを集めることができたのですね。全員集めたからね。つまりあなたのラブレベルが愛のビッグバンを超えているということ。いや超えてはないですよ。成り立てということですよ。さあさあ、ご主人様がお待ちかねでございます。月の城へいらっしゃいませ。おお。いやちょっと待って、なんかさっきの剣がすごい気がかりなんやけど、勇者乗ってるやろ絶対。うわぁ、トットテロリ結構なんかあの存在感あるな、浮いとるしなね。うん、行くか。じゃああれ、あどっちや、どっちなんや、こっちか。おお、こっちに行くんかな。いやでもあえて違う方行きましょう。でもこれ扉開けちゃったらエンディングとかあるかな。あ、来ちゃった。取れるに。おお、こっちにも。データ。おお、大臣の生き様。毎日イライラしながら生活し、基盤に記された勇者の物語を実行するために存在する。はあ。これゲームの世界やからか。それぞれの全員のデータチップがあるわけか。なるほど。データ、フローラの生き様。花屋を営む。花を愛する優しい心を持つ。ワンダの酒場の屋根裏部屋に住む。データ、ベーカーの生き様。毎夜新しいパン人間を焼く。翌朝、昨日の自分を店に並べる。毎週山彦の日に鍵をかけ忘れる。おー。ここであの、もしクリアできてなかったらヒント的なものももらえたりするわけ。データ、ワンダの生き様。酒場のおかみさん、昼は眠り、夜に目を覚ます。酒場の僧侶に出ることは絶対にない。そうですよね。ウェイカーはいいや、うん、この辺かな。これか。王様の生き様、毎朝鳥に餌をやるのんびりキング。大臣には秘密で、ヘイガー博士と協力しロケットの開発を進める。あーでも王様はこのデータやのに、データやのに、そのなんかここのなんやろ、ゲームの世界から抜け出す方法みたいなのを研究しとったとか、そういうこと。フローレンスの生き様、ゴールデンマッシュを食べて月へ訪れる。その後地上に帰り、基盤をフルコンに渡す。そっか、ゴールデンマッシュを食べることでここに来たんやな。この人怖いな、犬。あれ何、シュタインヘイガーさんの生き様ないんかな。ちょっと見逃してないかな。なさそうでしたわ、残念。仕方ないね。他のキャラクターのデータを見たかったんやけれども、ね、何よりもクリスちゃんの生き様が見たかったよね。うん、才川女子やから。まあいいでしょう、行きましょう。ん、来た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 。さあ行くよ、このなんかよくわからないところに。怖い。たたりで、いやもうたたりやよ本当に。ご主人様を助けてください、フルコン。え、あ、な、何、何、どうなったの。ようこそフルコン。ようこそフルコン。お前は誰だ、カバ野郎。ここは透明の少年フルコンが訪れる夢の終わり。そして勇者フルコンのラストダンジョン、竜の城。あー、助けてくれフルコン。もうすぐ勇者が私を、おーおーおーおお、俺のロケット勝手に乗っとったからの。やっぱおるんやないかい。助けてくださいフルコン、もうすぐ基盤に埋め尽くされてしまう。基盤に記された2人のフルコンの物語、どちらの物語が本当の結末を迎えるのでしょう。フルコンが竜を退治する未来、それともフルコンが扉を開ける未来？未来は誰が決めるのか。それはお前のラブ次第。さあフルコンよ、月の荒野へお行きなさい。基盤の山に埋まって今は開かぬ光の扉。宇宙を超えるほどのラブを集めてきたのなら、お前の力で扉が開くはず。お前のラブで扉を開けておくれ。そして
月の輝きを取り戻しておくれ。ウルコンさん、私が扉の前までご案内します。こちらへどうぞ。おお、お前のラブで扉を開けるか。なるほど、扉を開けてって散々言われてたからな。え、でもそれ俺が開けることによりどうなの？俺ゲームの結末としては竜を倒すっていうのが結末なんじゃないんかね。なんだかんだで竜を倒した上で俺が目覚めるがハッピーエンドかと勝手に思っとったけどまあでもね、俺は別に罪もない動物たちを倒すために生まれてきたわけじゃないからね。そうやね、そうだ、俺の目的は全員仲良くゲームを終了することよ。多分ついに扉を開けてくれるのですね、クルク。ここに散らばる基盤の予言によれば、扉を開くことができるのはラブに満ちた透明の少年フルコンだけなのですよ。そしてこの扉が開くとき、月は再び輝きを取り戻すという話です。さあさあ、扉の前にお立ちくださいませ。おうおうおお、避けようよそれでは扉を開けてください。いや、避けな無理やろこれ。うん、えいえい、あ、おマルレンだか。おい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 、フレフレフルコン、おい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 、あらららららら、あれ、あーだだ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 だ、ウィース、あれれ、あ、でも押し戸か。なるほど、引き戸ではなかったわけ。この状態じゃ引き戸は無理やろ。うん、どうしたというの、にゃーん、おれい、もしかして扉が開かないというの。ラブは十分だぜ、これ以上ないんだぜ俺のラブは。わ、落ちた。あわわわわわ、ご主人様大変でございます。フルコンが扉を開けませんこれはちょっとまずい話ごめんって、勝手に期待かけられたけれども、できんこともあるんやって俺にも。ちょっと確実にできると思われた結果できなかった、この悲しみちょっと待って。でもさ俺悪くないよね、俺全然悪くないよね。勝手に期待かけられてさ、あのあかんかって勝手にがっかりされてもさ、いやちょっと俺としては不服やからさね。俺悪くないよ。俺頑張ったし、ラブも全部集めたし、だいぶ頑張ったし、悪くないって言ってくれ俺を。なぜだ。なぜでしょう。扉はびくともしなかった。ウルコンのラブでは扉が開かないということ。ウルコンのラブは未熟すぎた。バイクバンやぞ俺は。ビッグバン言うてもた、ビッグバーガーみたいに。まだ扉を開けるには早すぎたのだ。扉は開かなかった。扉は開かなかった。めっちゃ責められてる、くっそこれも基盤に記された運命なのだろうか。残念でございますよフルコン、あなたが扉を開けてもめっちゃ責められる、くっそこいつは人のせいにばっかりしやがって。自分で開けよ。もう未来がやばい方向へ流れていくのでございますよ。これから一体どうなるというの。ほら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 、勇者フルコンの足音が聞こえてきましたよ。ああ邪金、やっぱ乗ってたんやん。今までなんで何をしてた。後ろだよ、なんでや。いやーめちゃくちゃよ、おたわフラフラや。はあ、へえ、ここが月だよね。月の住人の皆様、お初にお目にかかります、吉田でございます。フルコンはん、フルコンはん、どこおりますの吉田のキャラはええな、なんか癒されるわ。出たちょっ、うわー、こいつらもう一回死んだ。ミーヤって、え、勝手にレベルアップするなよ。ちょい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 、うわ、なんやあんた、何すんねん。あ、褒めて褒めて、あ、熱、やばいで、やばい、雲行きやで。あーあーあーあああ、データ基盤になってしまいましたね。勇者フルコンめ、大臣が作り上げた、仕方なく作り上げた。ああ、せっかく助けたのに、彼らもう一回また幽霊になってさまよってしまうの。それかもう
完全にデータの基盤となって帰らぬ動物たちになってしまうの。てか勇者強すぎるな、ちょっと。ここまでレベル上げいな。こういうことだったのですね。こういうことだったのか。同盟の少年の物語が終わるとき、勇者の物語も結末を迎える。私が基盤に記される未来を読み取り、当面の少年に助けを求めるという行動さえもすでに決まった道をたどっているに過ぎなかったということ。遅すぎた。遅すぎました。なぜどの基盤にも私の運命が記されていなかったのか。それが今わかったというのに。ウルコンハーン、勇者、勇者が来たで。最大レベルでやってきたで。俺も最大レベルで迎え撃とうじゃないか。愛の抱擁で。やばすぎるで。よっと。最大レベルなのに罪もないモンスターを、罪のないモンスターを全員蹂躙しやがって。嘘やん。そこもこいつに人の心は宿っていないのか。嘘、吉田もこいつ、ほんまグーパンの刑やで。強すぎる。最後だけ7980なんやったやろ。体力がそれぐらいやったかな。全員が基盤になってしまった。お、なになに。フルコン、愛のビッグバン、これが勇者と竜の物語の結末。ああ、これで全ての物語が終わったというのか。いいえ、基盤に記されたもう一人のフルコンの物語はまだ終わっていない。もしお前がレベルでは表せないほどのラブを持っているのなら、基盤に記された内容さえ変えてしまうことができるのではないでしょうか。忘れてないでください。フルコン、もう一度お前の目の前に扉が現れた時、お前自身のラブで扉を開けるということ。扉を開けて、扉を開けてくれ。扉を開けて、フルコン。とんでもない結末のゲームを終え、お母様の呼び出し等々。テレビゲームなんてやめて、早く寝なさい。なるほど、ここに戻ってきてしまうわけやな。勝手に扉開けられてもうたわ。お母ちゃんに土足で踏み込まれたわ。うん、あ、なるほど。脳にすると扉を開けるわけか、これ。要するに、ということは見るならこっちからでしょう。イエスだ、俺はみんなを救うんだ。最後グッジョーブって言ってた。おばあちゃんの声やったんかな、あれ。あ、本当にあった怖い話みたいになってしまった。これもうこの少年はゲームの世界で一生生き続けるのだ。エンドじゃないのこれ。はマジか、あっさりしたエンドやった。あ、俺ちゃんと、MD 全部集めてましたね。そしてこの表紙のクリスちゃんめっちゃ可愛い。さすが才川女子ですね。いいですね。いい
いよな。ジャケ買いしてしまうな、あのクリスチャンの MD はね。さあ、選択の時や。もう一度、俺はゲームを続けない。外に出るんだ。カパー。なるな、この子は引きこもりやった設定とかそんなんかな。ではそういう感じではないよな、別にね。普通にゲームの世界から飛び出て外に出ることができましたというめっちゃリアルな扉出てきた。急に実写感のある扉をどんどん開け、トイレ。ふすま、外の世界へ。ゲームやめて外で遊べよということを言うてるんでしょうかね。まあそういう気持ちもちょっとはこもってそうですよね。しかしなー、でもゲーム内で死んでいった彼らみんな助けたかったな。結局その基盤になったってことはね、ゲームの中のプログラムの一部でしかないから、やれることは決まってるんだよみたいな、このチップ一個一個なんだよみたいな、データ一個一個なんだよみたいな感じなんですよね、みんなはね。お、開いた。ほら、もう吉田生きてたの。ベイカーさん、ガマニキ、ガマニキなんて呼び方初めてしたけど。あれ、みんな蘇った。どういうことなの。おお、クリスがいない。くそ、そこが不満や。愛のビッグバン怒りましたね、完全に。あ、ちょっと、え、これで何、開いたドアからみんな出ていくの。え、出ていったらでも俺の世界になっちゃえへん。おー、ニンニキニンニンや。演劇ニンニキニンニンなんや。そう、いや、もう許した、完全に許した、完全に許した。クリスちゃん怖い、あの犬。ニンニキニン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 、いいですね。いや、クリスちゃんをエンディングに持ってくるとはね、やっぱ分かってるね、ラブデリスタッフメンバーはね。あ、現実世界出てきてモテるやん、みんな。そういうことになるのか。あの、俺が扉を開いたことによりベイカーさんどこおる。え、どこどこ、ベイカーさんおる。現実世界でも自分の顔を売っておる。この店だけは行きたくない。ラブデリどうかな、ラブデリザーかな。ね。あー、そうね、この家族もね出てきて、なんか浅草みたいな感じでしたね。トットテルリも、トットテルリとあの虹をかけるヘイガーさんの機械まで出てきてもうてる。それがレインボーブリッジにレインボーをかけて、トットテルリが。大混乱やな。お、クリスちゃん、クリスちゃんもうジャパニーズ的大スターじゃないですか。やったね、クリスちゃん、俺はファンになるよ。その奥、何気にアメコミのやつもね、ヒット作になってましたね。いやー、でこの姿はね、別にね、君たちリーマンと人間リーマン、まあまあ同じようなことをしているよ。お前、武道館じゃないのかこれ。フレッド、武道館に行くな。てっぺんにスライムがいるのいいですね。あー、この世界に来ても釣りをしていると、まあ、釣りしてる方向がなんでそっちなんかよく分からへんけど、いや、いいですね。
センサーやっぱり好きなんやな。西郷どんの犬に勝手になるタオ君。おばあちゃんは、おばあちゃんはどこ行ったの。あ、あの奥におんのガセかな。ね、おかっこいいね。こいつ名前何やったっけ。名前特になかったか。鳥人間、鳥人っていうことにしとっけ彼の名前は、ね、いやーでもよかったな。やっぱりな、怖い、怖すぎる。あ、吉田商店できてる。あれ吉田の店かな。ね、こういう憎いエンディングを用意してくれて、スタッフロールにね、こういう憎いあのスライドショーを用意してくれてるっていうのはね、飽きなくていいですよね。そう、スタッフロールも楽しく見れるというところでね、いいですね。タコチュウ、これ一個食った瞬間家帰ってまうやんか。お、普通の人の下に吉田がたくさん。吉田子供産んだもしかして。なんか人間の子供みたいなもんけど、これはどういう描写や。お、これはあの、あ、掘って掘って掘りまくるマンかな。ね、いやほんまね、おお、よかったね、バーンちゃん。彼も名前忘れたな。あ、ゲームの中のキャラクターたちが現実に出てくるという、まあ、グッドエンドなんでしょうね。ゲームの中の世界が良くなるというのが俺の想像してたグッドエンドではあったんやけど。うん、こっちに出てきてみんな一緒に幸せに暮らしましょう。まあ、それはそれでね、ハートフルな世界ではあるんですが。あ、幽霊さえも出てきている。よかですな。ね、なんだろうな、なんか後からいろいろ思い返すと、やっぱりこれも伏線だったんだなっていう、全てがつながってるんだなっていう、すごいやっぱ人気が高いだけあるゲームですよね。深いで、これ怖い、ヘイガーの顔ラッシュ。本当に怖い。ああ、ドラゴンじゃないかい。最後竜っていうのはあの女王様やったんだね。うん、それがイコールなの。あれ真ん中の方、大臣と、あ、あれ王様か、王様が普通に落書きしちゃってんのか、そんなところ。相変わらず可愛いですね、ほんまに。お、サドマイルやんね。なんかちょっと特徴的な名前やから覚えてるけど、サドマイルってこんなにフィーチャーされるキャラクター、彼しかおらんやん。ね。ワンダか、これは。うん、ワンダとフローレンスじゃん。公園で。仲良く二人暮らしました。まあこういうところがあるとな、いいよね。なんだかんだでくっついて折れたんやっていう。お、ゲームステーションソフト、ムーンはメーカーの都合に発売中止となってしまいました。なんでやなんでや。あ、こういうことが起こってしまうからかな。ってことは主人公はあれ、テストプレイしてたみたいなこと。 Thank you for playing というわけで、Thank you for watching でございます。やっぱり名作は色褪せないんやなというのをね、こう改めて感じました。ムーン、本当にいいゲームでした。こういう雰囲気のゲームね、またやりたいなとは思うんで、いつか。まあギフトピアとかね、なんかラブデリ系のゲームってたくさんあるとは思いますけどね、それだけでなく、まあこういう感じのいい雰囲気のちょっと変わった RPG みたいなんね、今後もやりたいなと思いますね。なんかおすすめあったらツイッターとかで教えてくれると嬉しいです。いや、名作は色褪せない。うん。最高のゲームでした。ありがとうございました。